なんか書いてある。右の部屋に弾薬置いておく。私は先に行って脱出経路を探す。ウェスカー。隊長からでしたね。お、なんかいっぱい。お、なんかいっぱいくれてますよ。容赦なくいただきます。そして鍵、とりあえずこんな感じでいいですかね。から行くしかないってことですね。あの道を通るしかないってことですね。例えば扉ありましたね。開きました。うわ、ちょっとここは確かあいつがいたんでしたよ。隊員がいるんですよ。確かそうでしたよね。ブラボーチームのフォレストが全身何かにひどいな傷がある。持ってるんですか。何も持ってまないみたいですね。できれば蘇る前に燃やしたいんですけどね。はい、
は何もない、何もないですね。来なくてよかったんですよね。薬剤を取りに行きましょう。あの植物を枯らすやつですね。通りたくないんですよね。あ、ちょっと待ってください。ここに鍵あるんじゃないですか。あ、これは鍵違いましたね。鍵が、こいつですよ、こいつ。やばくないですか。おお、めっちゃ元気。これがゾンビや。こうなります。ゾンビこうなります。めっちゃ見てますね。で、ここ通りたくないとこですね。僕はもう走り抜けますよ。いいですか。準備はいいですか。レディーゴーゴー。はいはい。あ、来なかった。来なかったです。まだ別のタイミングで多分来るんですよね。もう。で、ここです。ここに薬剤が、ここに薬剤あるんですよ。これですね。お、入ってきた。近くまで引き寄せて。入ってきた。入ってきた。うわ、食っとけこれで。犬強いわ。そこにもう一匹いますね。入ってくるんだろう、どうせ。ありがとうございます。入ってくんなよ。とりあえずちょっと回復させていただきます。彼は無視しましょうか。これを取ったら走っていきますよ。いいですか。はい、走って。ワンコが、そしてそこ、おお、窓がカランカラン言ってますね。おお、言ってますね。おお、言ってますね。おお、何匹。多分ワンコが来るんですよね。走れ。あ、来たー。来るんですよね。走れ。あ、来たー。来るんですよね。走れ。あ、来たー。もう同じキャラクター食らわないよ。キャラクター食らわないよ。キャラクター食らわないよ。もうこの道は二度と通れませんね。
この道は通れません。レベッカちゃんのとこに行きましょう。ここ安心できますね。あっち側と全然違いますよ、こっち側は。あっち側はもうゾンビだらけです。ちょっと今平和です。レベッカちゃん、この部屋、いろんな薬品が揃ってるんですよ。大抵の傷は手当てできますけど、やりましょうか。お、怪我しましたっけ。でも、知ってもらいましょうか。ああ、頼む。ありがとう。助かった。それにしても、ここにあるのは、ほとんどアンブレラの薬ですね。アンブレラ？ええ。ラクーンシティにある大手の製薬会社ですよ。あらゆる種類の薬を作ってて、これらもその一部です。薬は残り少ないので気をつけてくださいね。はい、レベッカさん、ありがとうございます。最後までご視聴していただきありがとうございました。もしよろしければいいねとチャンネル登録よろしくお願いいたします。